どうも、さとちゅんチャンネルでございます。ですね、先ほどスマートメディアさんのね、情報で、グーシムセラーっていうのですね、人気スマホの超特価セールをやってるよという情報をね、いただきました。ありがとうございます。動画の説明欄の方にね、スマートメディアさんの動画のリンク貼っておきますのでね、興味のある方、またぜひご覧になってください。はい。で、今回はね、そのあたりで僕はちょっと気になったものを中心にちょっと見ていこうかなと思って。このページですね、これ、ここのメインページからこのタグ、バナーをクリックすると出てくると思うんですけども、結構値引き額が大きいのは、こちらのね、オナーナインですね。これがね、1万8000円引きです。3万600円のものが1万2600円。うん。オナーナインって、名前は聞くけど、どんなスマホかって自分もね、そんなチェックしてたわけじゃないんだけど、これ調べてみたらなかなかのスペックなんですよね。これスペック表なんだけど、OS は Android 7.0 に、ファーウェイオリジナルのエモーション UI っていうのを搭載しています。これがちょっと私ね、あまり好みではないんだけど、慣れてる人は使いやすいんでしょうね、これがね。はい。で、CPU がね、キリン960っていう、これファーウェイオリジナルの CPU なんですけども、これって何？ミドルクラスぐらいではないでしょうね。ちょっと上ぐらい、ミドルとハイエンドの間ぐらいでしょうね。で、ストレージは 64GB、メモリは 4GB もあります。すごいですよね。画面サイズが 5.15 インチ。ちょっとだけちっちゃめかな。大体最近 5.5 インチありますからね。フル HD ということか。そうですね、フル HD。で、メインカメラがダブルレンズ。2000万画素だって。1200万画素プラス2000万画素。インカメラで800万画素。素晴らしいですね。F 値 2.0 だって。そして、SIM カードがね、DSDS 対応ですよ。デュアル SIM、デュアルスタンバイってことで。音声通話 SIM とデータ通信 SIM、別々の会社を組み合わせたら、音声は音声通話だけと。で、データはデータだけで、こう、2つの SIM を同時差しができるわけですね。はい。その機能が備わっております。それで、12,600 円はかなりお買い得じゃないですか？なるほど、なるほど。はい。あと、ノバライトもそうですよね。これも、9,800 円ということで。いくら引きだろう。あと、グーマル7プラスプラス4800円。これ、いいですね。これ結構性能、評判がいいんですよ。はい。おすすめですね。それから、ピテンライトも6800円。超安ですね。一括で16800円が、1万円引きってことか。まずまず、ではないですか。これ、分割とかにすると450円で契約できるんですね。これ、初めて、格安SIM、契約するときに、端末セットでやりたいなっていう人もいいのかもしれないですね。なるほどね。他は何でしょうか。マローズ M04 とかもね、ありますね。ゼンフォン 4MAX 9800円。6000円引きってことですね。ゼンフォン4はちょっと高いのかな。フロンティア。フロンティアフォン。パソコンメーカーのね、フロンティア。ありますね。あ、ゼンフォン4セルフィー12,800円。いいですね。あ、でも割引、通常価格もそんな高くないんだ、これは。18,500 円ですね。これなんだろう、これ。ちょっと気になりますね。はい。他は、これ何ですか？ビューってね。わからない。これは割引じゃないのか。あとは元 G5、11,800円というところですね。はい。でね、申し込み時の注意点としてはですね、本人確認書類とかクレジットカードとか、あと他社から乗り換えて番号を引き継ぎたい方は、MNP 予約番号、これが必要になりますね。
で、残りの日数が12日以上ある必要があるということですね。うん、でですね、まあ、要は、スマートフォン本体じゃなくて、音声通話 SIM の契約が必須になります。はい。一番安いプラン、1日 110MB の高速データ通信が入ったプランで、1600円かかりますね。はい。で、他にね、注意点としてはですね、半年間の縛りはありますね。初月は無料になります。初月は無料なんだけど、6ヶ月間、契約するまで、違約金がかかるということです。これを、まあ、ご注意くださいね。だから、7ヶ月目までは、契約しなきゃいけないと。いうことです。まあ、OC のは日割り計算とかね、やってくれないんでね、そのあたりは、まあ、ご注意が必要かなということです。はい。あと、事務手数料もかかります。3240円。まあ、通常はね、SIM パッケージとか使って安く契約したりとかっていうのはできるんだろうけど、これはまあ、できないということですよね。うん、払わなきゃいけないということですね。うん、なので、実質的には、まあ、通信、半年分の通信関係、まあ、7ヶ月かね、トータル。初月無料だけど7ヶ月の通信費、それから事務手数料。これに 13,608 円はかかるということです。はい。で、さらに、MNP を転出する場合は、解約、まあ、これ OSN の契約した後に解約して、まあ、他社にまた移ろうとするときは、MNP の転出費用は3240円かかりますよというところでございます。まあ、これはまあ当たり前かな。うん、はい。というところをまあ鑑みてね、13608円の費用はかかりますよという話になるわけですね。はい。なので、まあ、オナーナインだったらね、1万8000円引きなので、まあこれはまあ元が取れるのかなという感じです。はい。その他は端末購入目当てで契約しようとすると、ちょっと得とは言えないのかなという感じはざっくりします。はい。なので今回は、あくまで音声 SIM を、通話 SIM ね、SIM カードもセットで契約しますよという方にとっては、非常に、良いんじゃないのかなと思います。まあ、OCN、まあ、いろいろは言いますけども、まあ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 、そこそこじゃないですかという感じ。めちゃくちゃ早くはないです。でも、まあ、使えなくてどうしようもないと。いうほどではないみたいですね、最近は。利用者が減りましてね。はい。はい。わりかし、快適に使えるんじゃないかなというのがね、ここ最近の評判ですね。はい。でもまあ、格安SIMですからね、まあ、利用者が増えると、まあ、通信速度は遅くなるというところは、まあ、ご注意ください。特に OCN、モバイル1は結構そこが顕著に出てますからね。うん、さ、そんなところですかね、注意点としてはね。はい。でですね、他にね、まあ、解約するときの注意点としてはですね、まあ、MNP 転出するとき、まあ、これは手数料3240円かかりますよという話は先ほどしましたけれども、その場合はですね、解約した日に即日解約となるんだけども、日割り計算はしてくれないよということになります。で、まあ、MNP 転出せずに通常解約の場合は、まあ、月末をもって解約ということです。日割り計算はしませんということですね。はい。という感じでございます。はい。注意点としては以上になりますね。まあ、もちろん、このね、今回のセール期間の、まあ、商品ラインナップ、どんなものがあるかね、まあ、このページのリンクを貼っておきますのでね、興味のある方はチェックしてみてください。というわけでね、今回はこのグーシムセラーの新生活先取り人気スマホ超特価セールのご紹介しました。期日はね、2月7日から2月16日の午前9時59分までやっているということです。あ、この動画がいいなと思ったらグッドボタン、それからチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。以上。
佐藤チューンチャンネルでした。